わー、わー、ありがとうございました。よいしょ、よいしょ、ぬーん、ぬーん、はい。で、こっちに来て、はい、どうも、こんばんは。はにゃさん、ハヒー、ウェルカーム、ありがとうございます。これ最高。オリ曲聞いた時もそうだったけど、歌声が本当にいい。ありがとうございます。イエー、かわいい。イエー、ありがとうございます。いいね、もたくさん、ありがとうございます。もう早速1000超えております。ありがとうございます。嬉しいです。よいしょ。いいね、連打したログがバッチリ残っております。ありがとうございます。嬉しいです。じゃあ早速回転したので、いつものやつやっていきたいと思いますね。うん、いい音。はい。あ、歌見た初見、ありがとうございます。こんな感じでね、カシュッてカシュッてってお酒を開けて飲むんでございます。はい、いい音。じゃあお疲れ様です。乾杯。いらっしゃいませ。うん、はい、引き続き飲んでおります。先ほどまでね、 YouTube の方で PR 案件で梅酒を飲ませていただいておりました。あ、来てよかったです。ありがとうございます。ピローシさん、いらっしゃいませ。乾杯、乾杯、乾杯、ありがとうございます。 TikTok 支店開店しております。こんばんは、いらっしゃいませ。酒は飲んでも飲まれるな、うっ、心に来るわ、その名言、心に来る。そんなん関係ないんですよね。あ、よかった。そんなの関係ねえ、そんなの関係ねえ。はい、おっぱっぴー、うん、乾杯、ありがとうございます。今日も暑かったですね。うん、はい、やっていきます。歌っていきたいと思います。何歌おうかな。昭和歌謡、青い珊瑚礁行こうかな。よいしょ。リクエスト大丈夫ですよ。歌える曲だったら歌わせていただきます。歌えなかったらごめんなさい。乾杯。これ自分の配信ってどこで見るの。あ、なぎさのシンドバッド行けます。歌わせていただきます。あふこさんもいらっしゃいませ、ありがとうございます。引き続き飲んでおります。行きます。ちょっと待ってくださいね。なんだろう、このウィンドウキャプチャって。なんか音拾ってるの、なんだこれ。ウィンドウキャプチャ17。ちょっと待ってくださいね、なんか変な、あ、これだな。なんでこれから音が鳴るの。はい、いつの間にか始まっておりました。こうしておくか。今お囃子と私の声だけ聞こえてて、今音楽聞こえましたよね。 OKOK、 これで OK かな。はい、失礼いたしました。では改めまして、歌いたいと思います。
渚のシンドバッド。聞こえてる、ありがとうございます。ここかと思えばまたまたあちら、浮気な人ね。サーフィンボードが小脇に抱え、美女から美女へ、ビキニがとってもお似合いですと肩など抱いて、本当にさん慣れ慣れしいわ。唇盗む早技は噂通りだわ。あなたシンドバッド、セクシー、あなたはセクシー、私はいちからベタンよ、もうあなたにあなたに溺れる。ピンクレディさんで渚のシンドバッドを歌わせていただきました。いいね。これはほんまに感動、ありがとうございます。いいねもありがとうございます。歌が楽しいかなと思ったらね、いいねをしていただけるととっても嬉しいです。よろしくお願いします。次はパチパチ、ありがとうございます。いいねありがとうございます。あれを歌おう、あれを、青い珊瑚礁を歌います。次は、青い青い赤い赤い青い青い、あった、赤いスイートピー、青い青いのどこ、カラオケが見つからない、見つからないので甘色の髪の乙女にします。勉強中に聞かせてもらいます。ありがとうございます。勉強頑張ってください。行きますしく包む乙女は胸に白い花束を羽のようにお顔くたり、優しい彼のもとへ明るい歌声は恋をしてから乙女は胸に染み、
気持ちになったことはありません。ありがとうございます。イエーイ。島谷ひとみさんで甘色の髪の乙女を歌わせていただきました。ありがとうございます。はい、今日はたくさん歌っちゃおうかな。懐かしの歌をね、イエーイ、楽しく歌いましょう。そしたらパチパチありがとうございます。そうだな、一曲目って何やったんだ、歌ったんだっけ。償い歌ってるわ。償い歌おうかなって今思ったまた歌おうとしてる。さっき歌ったのに。名曲は何度歌ってもいいですからね。そうだ、青い珊瑚礁を歌いたくてね、今カラオケを探してるんですけど、少年時代がね、ちょっと待ってくださいね、オケがね使えるかな。少年時代のと女性キーだと、ああるな、これいけるなあったあった、これ使っていいんだよね。うんうん、オッケーオッケー、いける。これをお気に入りに登録しよう。その他じゃなくて生歌風カラオケ屋様。どこまで歌えるとかあります？有名どころも行きたいですね。いや、なんかリクエストしていただ、年代で言うと、なんかね、結構ね、浅く広くっていう感じなので、どの年代が得意っていうかは、いろんなところをかいつまんで自分の好みの曲を覚えているので、結構ね、変な曲ばっかり覚えてるかもしれない。変な曲ってのもおかしいけど、なので、リクエストいただいて、いけそうならいけるし、いけなかったらごめんなさい。ヨドバシカメラのと、ビッグカメラだ。違ったわ。ヨドバシカメラの歌ってなんだっけ？わかんない。じゃ、少年時代。いけるかな？いきまーす。
ゆうべ言ってたそんな気もするわ。
お待たせいたしました。はい、いってらっしゃい。トイレ帰ってきました。さあどんどん帰りたいと思います。おかえりありがとうございます。青い珊瑚礁を歌うぞ。桶を探すぞ。どっかに絶対やるんだ。どこ行っちゃったんだろうな。お帰りです。ありがとうございます。あった、めっちゃ下の方にあった。行きます。松田聖子さんで青い珊瑚礁を歌わせていただきました。よいしょと、高野日さん、こんばんは。バラの花ありがとうございます。そしていいねたくさんありがとうございます。嬉しいです。
よろしくお願いします。今日もカラオケスナックをやっております。はい、そうだ、あのね、文字を足そうと思ってたんですよね。これをこうして、テキスト10、初見さん大歓迎、コメント大歓迎大歓迎でかい、よいしょ、でっかいの、この、あ、私が上がっちゃった。コメントをじゃんで、このロゴをちょっとちっちゃくして、上にして、これもちょっとちっちゃくして、上にして、こうしよう。はいパチパチありがとうございます。いいねもいっぱいありがとうございます。ちょっとずつ人が増えてきました。嬉しい。なんかいいねしてくださるとおすすめに乗りやすくなって、初見さんが入ってきやすくなるそうです。まで大変助かります。ありがとうございます。いいね助かります。うん、パチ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 、うん。そしたらね、これも歌っちゃおうかな。次はユーミンいきます。ユーミン、さあ何の歌でしょうか。夏のユーミンといえばの曲をいきます。イルミじゃない、ユーミンね、ユーミン、いくぞー。正解ダンスを踊りましょう。私遠い夢は待てなかった。最後はもっと私を見て燃え尽くすように、さよ私だけのものよ。最後はもっと抱いて抱いて息もできぬほど、さよならずっとアモレアモレ、この世であなた一人。
るライト回るダンスフロア歌わせていただきました。ありがとうございます。パチパチありがとうございます。つまみは何ですか？もうね、今日今はつまみ食べてないんですけど、さっきまでね、鶏の炭火焼きと牛タンの乾き物みたいなやつ食べてました。めっちゃ美味しかった。よいしょ。ちょっとね、汚れ気になったのでふきふきします。いいね、ありがとうございます。こだますこだます。さあ何歌おうかな。鶏の炭火焼き、牛タン、僕が好きなやつばっか。そうなんですか？美味しいですよね、炭火焼き。本当に美味しい。あの炭で焼いた鶏ってなんであんな美味しいんですかね。本当に美味しいよね。それで梅酒を飲んでましたわ、ちょっと前まで。美味しかったわ。学生なので全然昭和曲知らなくて。そう？さっきなんだっけ、あれ知ってたじゃないですか。なんだっけ、真夜中のドアとかね。いいじゃないですか。サクサナ楽しめます、ありがとうございます。ちょっと平成の歌も歌おうかな。平成の歌は分かりますか？平成の歌これかな。きっと誰もが知ってるであろうこの曲を歌おうかな。わかるはずです。お、ナイスです。フォーカス自然と合ってく熱恋だったね。
時間がすごく経ってる。優しい指先、耳にキスして、こんな午後はそのまま天国、あららららなんて言って、一緒に連れて行って、アポリラブ、アポリラブ、アポリラブ again、 忘れられないで新たに落ちてく、アポリラブ、アポリラブ、ありがとうございます。いいねもたくさんありがとうございます。グローブさんでラブアゲインを歌わせていただきました。あ、スマホを使ったらできた、そうなんだ、パチパチありがとうございます、嬉しいです、やったー、どんどん歌っちゃおう。今日も11時までの予定なので、時間までにいろいろ歌いたいですね。パチパチありがとうございます、嬉しいです、パチパチありがとうございます。いいねもいっぱいありがとうございます。いいねが4600、すごい、もうすぐで5000に行く、すごいです、ありがとうございます。恵みの人は分かんないです、ごめんなさい。うん、でもどんどん何何分かりますかみたいな感じで言ってくださると、わかるやつが出てきたら歌えるので、すいません本当に勉強不足で申し訳ない。ちょっとアニソン行こっかなと思うんですけど、最近ハマってるアニソンがあるので全然大丈夫ですよ、ありがとうございます。アニソン行きます。うん、恋をして無我夢中で追いかけて、だけどもっと知りたくてメラメラしてる、願うほど謎が増え、思うほど熱になる、だからもっと飛び込むの未開の世界、そこそこ攻めなきゃつまんないよ、キリキリ愛いけないバーナライ難易度地でも全て壊してみせる、キリキリ舞いさらなる地へと意識が溶ける、体は制御不能、行っちゃうかもね、
めあったあの人とまた会える日のためにキラキラしてる光るほど影はでき燃えるほど灰になる走るほど見えてくる危ないラインていただきました。あ、名前のない怪物もわかんねえす、さぜー、うん、パチパチありがとうございます。最近覚えた歌いこうかな。アニソン、これも一応アニソンなのかな。ロンリーチャップリンって何でしたっけ。あ、全く気にしてません。ありがとうございます。いいね、いっぱいありがとうございます。6500いいね、すごい、めっちゃいっぱいいいね、ありがとうございます。嬉しいです。うーん、うーん、鈴木正幸さんとその姉、わかんないかもしれない。いやー、酒が進むぜー。あれ、ちょっと待って、ミュートになってるじゃない。どんどん歌っていきたいと思います。よいしょ。探すほどの力もなく疲れ果てた人々は永遠の闇に消える。小さいままならなきっと今でも見えたかな。
僕たちは生きるほどになくしてこう少しずつ偽りや嘘をまとい立ちすくむ声もなく続いてまた YouTube くんがねおすすめにいい曲を出してくれてるので歌いたいと思います。おお、急に始まった。開け放した窓に回るランプのディープスカイ、ああ青いで繰り返す日々に何の意味があるの、ああ叫んで飛び出すと履き潰したロケットシューズ跳ね上げるパドルフラッシュバック、君はクレバー
いただきました。 UFO もね、寂しくわかんないんですよ。ごめんなさい、本当に何にも知らない、何にも知らなくて申し訳ない。うん。でね、こっから先は、シティポップとか、あとシティポップとかを歌おうかなと思います。ね、そうですね、何がいいかな。あれ歌いたいんだよな、今日シンプルラブね、うん、パチパチありがとうございます。いいねもたくさんありがとうございます。6000いいねです。すごい。みんな指大丈夫ですか、腕大丈夫ですか、疲れてないですか。無理せずにね、お願いします。ありがとうございます。うん、はにゃさん選挙、いいね選挙。うん、福さんも選挙、いいね、ありがとうございます。嬉しいよ。いきます。ちょっと酔っ払ってきました。心地いいのならそっと包んで
忘れて触れ合う指が心の音楽を奏でてくれるのです。朝露に光るのばらに安らぐ蝶のよう、あなたと二人季節の戯れの中で幸せならばいいの。もうすぐももとくろさんが1万いいね配信者に。やったー、あ、嬉しい。確かな言葉はぬくもりだけが欲しい。ため息は街にきらめく青い木の葉のよう、あなたと二人季節のさざ波見えるんですよ。なんかさ、ありがとうございました。大橋純子さん、目の矢セントラルステーションさんでシンプルラブを歌わせていただきました。なんかね、この間もね、あったのよね。私が見てるいいねと、誰か違う数のいいねの人がいたの。なんだろうね、バグかな。ほもっちさん、こんばんは。なんなんだろうね。こっちだと1万いってるの？なんでしょうね。なんか前もいたんですよ、誰かがもう1万いたねみたいな。1万じゃないけど、なんかすごい数いってるねって。でもこっちからだと全然そんなに見えてなくて、何なんですか。何なの、どっちが本当なの。まあ1万いったとしまして、皆さん、あ、6000に見える。そうなんだよね、なんかね、わかんないんですよ、どっちが正解なのか。でも多い方を正解にしましょうか、じゃあ。1万おめでとう、ありがとう。今7000、7000になりました。ありがとうございます。嬉しい嬉しい嬉しいね、ありがとうございます。うん、いいねいっぱいありがとうございます。嬉しい嬉しい。うん、では続きまして、そうだな、いいねいっぱいありがとうございます。本当に嬉しいです。ね、いっぱいあるんですよ、それっぽい歌が。連打しすぎてそちらに反映されてな、あと3000、あと3000、ありがとうございます。嬉しい。シンプルラブ歌って、
ね、なんだっけな、あった、3、ラブスコールもそうだし、おラブスコールのカラオケ消えてる、なんでだろう、どうしちゃったんだろう、あら残念、あ、タカノヒーさん、かき氷、かき氷ありがとうございます、冷え冷え、いいね、酔ってる時にかき氷嬉しい、うん、ありがとうございます、うまうま、フライデーチャイナタン行きますか、フライデーチャイナタウンと、あの中央フリーウェイとか、あの辺のカラオケ今一生懸命探してて、あ、わかった、こっちじゃないわ、あっちだわ、なんかもういろいろ、いろんなとこにね、ぐちゃぐちゃにこう保存してるから、どこかわかんなくなるんですよね、よくないな、整理しなきゃな、フライデーチャイナタウンも見つけた、あ、これも消えてる、フライデーチャイナタウンも無理になっちゃった、そんな、なんでだよ、悲しい何があったんだろう、まあしょうがないな、しょうがないっす、そしたら千代フリーウェイと、プラスチックラムで今日は終わりにしましょうかね。ちょうど11時ぐらいになるので。うん。OK。じゃあ最後の2曲歌って終わりにしたいと思います。とってもいい感じ。山に向かって行けば、黄昏がフロントグラスを染めて広がる中国フリーウェイ、片手で持つハンドル、片手で肩を抱いて、愛してるって風が強くて、街の火がやがて瞬き出す、二人して流星になったみたい、中国フィーベイプーさんいらっしゃいませ、右に見える競馬場、左はビル工場、この道はまるで滑走路、夜空に初めて会った頃は
はい、では次の曲、最後の曲になります。あー、いいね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 。パチパチ、ありがとうございます。突然の君
新井由美さんで超フリーウェイ、竹内まりやさんでプラスティックラブを歌わせていただきました。ところで本日のカラオケスナックもだから TikTok 視点終了とさせていただきたいと思います。アルコールはよろしいでしょうか。アルコールアルコールアンコールアルコール、お水飲もう。あうん、パチパチありがとうございます。アルコール ありがとうございます。アンコールアルコールいただきました。アルコール先アルコールありがとうございます。アルコールありがとうございます。言わせてるやつ。じゃあせっかくプーさん来ていただいたので、あれ歌いましょう。プーさんの好きな月のワルツで締めたいと思います。参ります。いいね。タキシード姿のウサギが来て、ワインはいかがとテーブルへ、真っ赤なキノコの傘の下で踊りが始まる。あなたはどこにいるの、時間の国の いつかその胸に抱き
ました。磯山美穂さんで月のワルツを歌わせていただきましたところで、本日のカラオケスナックもざこら終了させていただきたいと思います。皆様お越しいただき、そしていいねが7000、親子もこんなにたくさんいいねありがとうございます。明日の夜は YouTube の方で、メンバーシップ限定の、参加型ジャンタもやりますので、よかったら遊びに来てください。坊さんお疲れ様でした、ありがとうございました。ではまた明日元気にお会いしましょう。ありがとうございました、お疲れ様でした、おやすみなさいませ。よし、お疲れ様でした、ありがとうございました。いいねいいね、ありがとうございます。